はい、皆さんこんにちは、チャレさんです。いつまでもバイクでチャレンジ、チャレさんです。イエイ。はい、今日はね、5月の20日土曜日、はい、サミットの広島で行われているサミットの真っ最中です。はい、今日ゼレンスキー大統領が来るということで一層警戒が激しくなっておりまして、いつもね暖気運転をしている場所はもう警察官の待機所になっておりまして、はい、いつもあの暖気しているとこ撮ってるところは、広島高速のインターの入り口なんですけど、ここがね、はい、すごくよく使われるんですよ。なので、はい、こんな感じになっております。はい、見事に、はい、警官だらけになっております。です。はい、ここがねもう上がれないくしてあるわけですよ。はい、すごい。この通りをまっすぐ行くと平和公園なものですから、はい、また、こっちに行くとあのサミット会場の藤名のプリンス、こっちに行くと、バイデンが、はい、ヘリコプターで降りた空港があるものですから、もうこの通りとこはもう全部、はい、警官だらけ。もう会社も当然、はい、18日から休みになっておりました。はい、という感じでね、人っ子一人いない土曜の12時ですよ。今車1台も走ってねえっていうか、もうすごいよねこれ、貸し切りやんみたいな感じの、はい、広島市内、交通量がもうめちゃめちゃ少なくなっております。そこを今走って、向かってる先はねどこかと言いますと、バイク屋さんに行ってモンキーの修理の続きをしようと思います。ということでいつものガレージに、はい、モンキーとこの TLM をすり替えるために、はい、今この道路を走っていますけれども、はい、いや大変っすよ。どこ行ってももうこの辺はまだおまわりさん全然いないって車止めてるけど、俺の家のそばもう多すぎちゃっておまわりさんが、うん、もうすごいです。空港通りを北上してますけど、こっちはまだ交通量ありますね。はい、でも全然少ないです。はい、ほんと車の量全然少ないです。もう至る所におまわりさん立ってます。ガレージみたいな、僕のバイクを置いてるガレージのようなところにすらおまわりさん立ってました。はい、いやずっと立っててくれたら安心なんだけどね。あそこ監視カメラもつけなくていいんだけどね。はい、バイクドクターさん来てます。この間の続き、はい、そのアームを変えてもらおうと思います。うん、こう引っかかっとるね。そうそこが悪いんかもしれんよね、じゃけね、本当にね。まあ、重たいのはね、ちょっと影響が出てるんです、うん、ただもうこれまた全部やります。めんどくさいけど、ステップ外してください。そうだよね、キックペダル外してください。もったいな、この間入れたばっかりのオイル、まだ綺麗な茶色してますよ、透き通った。使いますか？使いませんそんな使い増しませんよ。いや、これちっさ。あ、言うてもほんまにピンなんじゃね。そう、本当に ただでも頭がちゃんとあるんじゃね。ただ入れてあるだけっていう。うん、でもこの頭取れんだ。頭なんか中に入り込んでる感じがするよね。つらいつぐらいにねえ、うん、でこれそこをつらのとこテーパーが切ってあるんかね。テーパーみたいに段が、うん、いや、中にそのここの ロッドの軸の方には、うん、1個筋があるので、ね、
そこに水にはまっとるんだけど、無限用の。うん。これね。うん。ここ溝にはまっとるね。ああ、うん。どうやって抜くかだな、これ。はい、苦労してピンは抜いたそうです。はい。で、新しいロッド。古いやつ。それね。綺麗なのは綺麗なの、やっぱし。新しいだけ。治ってくれると嬉しいな、それで。モンキーの充電用がちょっと壊れたんで、新しいのに変えます。ゴリラやらダックスやら、このバネがなかった可能性が高い情けない話ではある。もしかしたら観音の地べたに転がっとる可能性がある、工場のもうほんまそれな、そんな汚れてないじゃん、うんうん、あ、ちょっとついてるね、やっぱなんか、ガスケットのカスみたいなのが、あ、うん、あ、でもエンジンバラして組んだ割には何にもついてないの、うんうん、よろしい、たったあんだけのストレーナーオイルフィルターですからね、モンキーとかカブとか、あそこに、あそこに差し込んであるだけという、それのあれけね、フィルターじゃないけね、あくまでも、うんうん、あの、古式なんだ、古式だよね、うん、あそこに差し込んであるだけです。持ってないサービスマニュアル、モンキーのまあ見ることもないんだけどな、なしです、なしでエンジンバラさえ組んだりしてるもんね、ほんとほんと、なるほど、これでおしまいなの、はい、抜けなかった理由はあのバネが戻すからっていう、あーでも全然いいよ、ほら全然引っかかりないの、触らせて、うん、あ、ほんまじゃ、うん、あ、なんかだけ変身しとったんだよね、きっとこれ見えんけど軸が曲がっとる、もうそうなんだ、あ、ここはこっち振っとるじゃん、こう、ここからこっちへこう、もうそこがで、ここが硬いけも無理して、ここの一番細いとこが弱いんで、ここで曲がったいうことだね、そうだね、うん、すごいね、すごいね、よう曲げたねデートナークラッチ恐るべしそういう問題、いや、どうかねはい、ガスケット、今度は液体ガスケットを塗ってもらってますもう絶対漏れないよはい、あとはドレーンを閉めてオイル入れてクラッチ微調整してどうだろう、やっちゃったやっちゃいましたね、大丈夫ですよ、綺麗なオイルですよ、それとこの中にビニールがいて、はい、今日の作業、はい、この辺の部品を新品にして中のパーツも全部新しくしました。で、今クラッチケースもね、あのまた、ガスケット交換してオイル漏れないように液体ガスケット塗ってもらったところです。で、ついでね、ついででこれ、はい、あのちょっと充電しなくなってたんで、はい、スマホ用の USB 電源を取り直しましたって感じですかね、はい。で、クラッチはね、前の硬さから比べたら全然良くなったんで、あとはキレの問題とかつながりの問題とか、はい、この辺を微調整を知りながらしてというところで、すごくこのレリーズのところの調節がシビアすぎてものすごく難しいねという話で、やっぱし、
バイク屋さんとたちの意見は一致いたしましたという感じで今日の動画はここまでにします。明日撮ってみます。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。